Gmail とか予定を要約して送ってくれて、会議前に関連情報を実際にまとめてくれるみたいなのも行えるっていう感じですね。Slack からメッセージを送るだけで、24時間365日ずっと稼働し続けるためのアシスタントが出来上がると思います。メールとかカレンダーとか、その個人のファイルとかも勝手にアクセスして何されるかわかんないんで。はい、どうも、川龍です。今回の動画は簡易的に OpenClaw を常時稼働させるためのセットアップ方法について紹介していきたいと思います。OpenClaw についてなんですけど、ざっと簡単に紹介すると、自分のローカルで動かすための、個人向けの AI アシスタントっていうイメージですね。普通のチャット GPT とか、Claude とかと違って、WhatsApp とか Telegram とか Slack、Discord とかで、普段使うチャンネルとかでメンションして返信するだけで、OpenClaw が立ち上がって、その質問して投げかけてくるっていうだけじゃなくて、メッセージのやり取りとか、例えばですけど、朝とか Gmail とか予定を要約して送ってくれて、会議前に関連情報を実際にまとめてくれるみたいなのも行えるっていう感じですね。何も言わなくてもバックグラウンドで仕事をずっと24時間回し続けれるみたいなのが OpenClaw になってます。でもとはいえ結構盛り上がり方はすごかったんですけど、セキュリティの面とかで結構懸念点があるのかなっていう風に思ってます。今回は OpenClaw のセットアップ方法っていうことで、ターミナルとかここに書いてるんですけど、これ打ったら立ち上がるみたいなの書いてるんですけど、今回はそのターミナルとか一切使わずに、ステップごとにセットアップしていきたいと思います。それで、最後に Slack に連携させて OpenClaw を実際に稼働させてみて、スキルとかもちょっと解説して Google Workspace の連載もさせるので、この動画を最後まで見てもらえれば、Slack からメッセージを送るだけで、24時間365日ずっと稼働し続けるためのアシスタントが出来上がると思います。このチャンネルでは AI 周りの最新情報を追いかけるだけじゃなくて、実務でどう使うのかまでを再現できる形にして共有していきたいと思います。よかったらチャンネル登録と高評価お願いいたします。まず OpenClaw を動かすために必要になってくる箱みたいなのが必要になってくるんですけど、例えば Mac mini とか自分が持ってるマシンで全然いいんですけど、ここで注意点があって、本当に24時間、必要な時にいつでも使えるようにしたいんだったら常にオンラインになっている必要があって、例えばパソコンがスリープモードに入ったり、再起動したり、インターネットが途切れたりした瞬間、そのアシスタントは使えなくなるみたいな問題が出てくるっていう感じですね。実際に自宅で動かすことも可能なんですけど、その場合は、さっき言ったみたいにマシンを24時間つけっぱなしにして、インターネットが突然落ちないようにしておく必要がありますね。当たり前なんですけど。あとそうですね、セキュリティ面とかでも考えてみたら、個人のパソコンのローカル上で常時稼働するんで、OpenClaw を個人のデバイスとは、切り離して独立した環境で安全に動かす必要が結構あるのかなっていうふうに思ってます。そこで、じゃあどうすんねんって言ったところなんですけど、そこで VPS っていうものを使って、VPS っていうのは、クラウド上にある、常に稼働しているオンラインコンピューターみたいなイメージ持ってもらったらいいですね。どこからでもアクセス、できるんで、この VPS ってやつ使ったら OpenClaw は常に稼働し続けて、一度、セットアップすれば、あとは気にする必要がないのかなっていうふうに思います。とはいえ、それでもセキュリティ面は結構気をつけておいた方がいいんで、ほとんど自分の個人情報とか入ってないようなセットアップするのがおすすめっていう感じですね。でも今回は簡易的にセットアップしていくんで、そこら辺については割愛させていただきます。では実際に VPS のセットアップについて話していきたいと思います。VPS の選択肢って結構あるんですけど、OpenClaw だったらホスティンガーがおすすめされてるって感じなんで、ホスティンガーを実際に使ってセットアップしていきたいと思います。ホスティンガーはこれなんですけど、これも概要欄に URL 貼っておきたいと思います。VPS 使うと、月額かかっちゃうんですけど、で、バンバン回すんだったら、これでもいいのかなっていうふうに、個人的には思います。OpenClaw ではホスティンガーをおすすめしてるって感じですね。あとこのホスティンガーってやつ使ったら、このデプロイを押したら、OpenClaw がすぐに立ち上がるみたいなイメージ持ってもらったらいいんで、割と簡単にできます。はい。では実際にここのデプロイの画面を押して、それで、あと、そうですね、クーポン、10% 割引のクーポンなどもあったんで、それ概要欄に一応貼っておきたいと思います。で、この左の画面で何ヶ月かを選べて、で、それでクーポンちゃんと適用されてるかどうか見て、それでコンティニューをしてもらったら大丈夫だと思います。そうですね、あらかじめ言っとくんですけど、全然案件とかじゃないんで、はい、よろしくお願いいたします。で、コンティニューをして、で、登録が完了したら、この Get Start として押すと、この画面に行くので、このゲートウェイトークンをコピーして安全な場所に保管しておきましょう。で、次に API キーが表示されてると思うんですけど、アンサーピックの API キーとか Open API キー、Gemini とか X も
あるって感じですね。まあ僕がやった時は X はなかったんですけど、で、WhatsApp 登録したかったら、電話番号も登録できるみたいな感じになってます。あと、Telegram もここで自動で登録できるみたいな感じですね。まあこの X の多分 API キーは、OpenClaw 使って X を自動化させるみたいな時に X の API キーも入れたら多分 OpenClaw が実際に X に入って自動化できるみたいな感じになってると思います。で、でも今回は一応Anthropic と OpenAI の API キーを作成して実装していこうかなっていうふうに思ってます。都度なんか必要に応じて Gemini とか X とか入れたらいいと思います。で、この Anthropic の API キー、OpenAI の API キー、URL は概要欄に貼っとくんで、Anthropic の API キーから作成していこうかなっていうふうに思います。で、この画面も、この GetAPI キーを押してもらって、それで、この右上の Create キーを押して、デフォルトでいいですね。で、それで名前はとかにしておきます。で、それで API キーがこういう感じで発行されるんで、コピーをして、それで、こっちに戻って、これも貼り付けてください。この API キーとか、この Gateway トークンとか、こういうのはもう決して外部に漏らさない方がいいと思います。で、次に、Open の API キーについても発行していこうと思います。で、この URL についても実際に概要欄に貼っておきたいと思います。で、これも適当にとか打って、これでいいですね。で、クリエイトして、じゃあ発行されるんで、これもコピーをして、で、ここに貼ってって感じですね。で、それでデプロイを押してもらって、で、これ、デプロイにちょっと時間かかるんで、これを待っておけばいいっていう感じになってます。ではちょっと待ちたいと思います。はい。では実際にデプロイが完了したので、そうだ。OpenAI の API キーとか、Anthropic の API キー発行したんですけど、ちょっとわからない方向けに、軽く説明しておくと、重量課金になってしまうので、OpenClaw 使えば使うほど、その API キーが消費されるんで、例えば OpenAI とか Anthropic とかサブスクで課金してるっていう方は、プラスで使えば使うほどお金が発生するみたいな感じになってるので、注意して使っていただければいいと思います。はい。では、ランニングになったんで、実際にゲートウェイトークンをここでコピーして、そこからこのオープンを開きます。それで、ここで貼り付けて、これログインすると、こんな感じで、オープンクローを実際にチャットできるみたいな感じになるんで、実際に確認していきましょう。とか適当に打ってみて、そうですね、ちゃんと帰ってきましたね。で、ちゃんと帰ってきてるんで、オープンクローに接続できました。ここで、基本的に、話したりしてもいいんですけど、例えば、オープンクローってなんかテレグラムのセットアップは結構簡単にできるみたいな話聞いてるんで、テレグラムのセットアップ方法を教えてみたいな感じで、打ったら、こんな感じで、実際にテレグラムのセットアップ方法を、教えてくれるみたいになってますね。で、今回は一応、スラックと連携させて、で、自分の携帯からも、メンションでこのオープンクローを飛ばしたら、スラックでも使用できるみたいな感じで、スラックで、この同期して遊んでたりしても、外出て外出先からでも、オープンクローを使って開発なり、作業させるみたいな、緊急時作業させるみたいなことができるようにしていこうかなっていうふうに思ってます。では実際に次はスラックのセットアップについてやっていこうかなというふうに思います。このスラック API も概要欄に貼っておきます。アプリを作成していきたいと思います。で、この from scratch をしてもらって、で、ワークスペースの場所を選択します。で、Create App を押してもらって、で、その後にこのソケットモードを押して、これを許可します。で、ここで、作成して、で、ここで、トークンが作成されるんで、これをコピーして安全な場所に保管しておいてください。で、これともう一つのトークンを使って接続していきます。で、その後に、イベントサブスクリプションを、ここのアドボットユーザーイベントで、アドメンションと、あと、メッセージを追加して、セーブします。で、その後にこっち押してもらって、で、ここのスコープで、チャットライトを入れます。で、それでインストールしていきます。インストールしたらここでもアクセストークンが発行されるんで、これをコピーして、また安全なところで保管していってください。で、2つアクセストークンできたんで、こちらのダッシュボード画面行ってもらって、マネージをしてもらって、それでこのエンバイロメントから、プラスでこのスラックアップトークンってやつと、で、バリューにこのさっき入れたボットってやつを入れます。このアップトークンってやつは、一つ目の XAPP から始まるトークンの名前で、ボットトークンってやつは XOXB から始まるトークンの名前です。保存していきます。
で、保存できたんですけど、一応リスタートをしておきたいと思います。はい、ではリスタートできたみたいなんで、実際にスラックで確認していきたいと思います。で、この、ちょっと名前がオープンクローシーンみたいになっちゃったんですけど、で、これ僕追加しておきましたね。で、これがさっき追加した、アプリになってます。で、ここのチャンネルで、チャンネル適当に作成してもらって、スラッシュ打ったら、このチャンネルにアプリを追加するみたいなので、項目で出てくるんで、そこでここを表示するってなってるんですけど、追加ってボタンを押せるんで、ここで追加してもらって、じゃあ追加されましたって出るんで、で、そっから、これで後で押してもらって、スって打ってもらうと、こんな感じでオープンクロー側から返ってくるみたいな感じになってますね。で、これも一応、このセッションも一応確認できて、今って皆さんもしかしたらここのハートビートっていうところのセッション入ってると思うんですけど、オープンクローの実際のチャット画面で。で、そこじゃなくて、これ、ちょっと僕何個か試したんであれなんですけど、ここからこんな感じでセッション変えれるんで、で、ここがさっき、僕がよろしくお願いしますって言ったところで、4時21分ってなってるんですけど、こんな感じでスラック側でも確認できますし、ここのオープンクローの UI 上からも確認できるみたいな感じですね。で、実際にこんな感じで、スラックから呼び出せるんで、外でやっとかないタスクを思い出したみたいなのだった時に、オープンクローに実際にタスク投げてやってもらうみたいなこともできるのかなっていうふうに思いますね。でも、セキュリティの面でやっぱり自分の個人のGoogle のアカウントとかに入れるのはちょっとあれなんで、全く空の別のものに入れておいて作業させるっていうのがセキュリティ面ではいいのかなっていうふうに思ってます。で、スラックの連載もいけたんで、次はスキルについて軽く話していこうかなっていうふうに思ってますね。オープンクローはこのスキル用意されてて、この URL も貼っておきたいと思います。クローハブっていうところから、結構いろんな人が載っけてるスキル見れたりもできたり、で、もう一つはGitHubでも確認できるんで、これも貼っておきたいと思います。こんな感じで GitHub 内にも結構いろんなスキルが用意されてるんで、これも概要欄に貼っておきます。それでおすすめのスキル入れてもらったらいいと思います。で、僕的に初めにそのおすすめするスキルは、やっぱ Google Workspace のスキルをおすすめしますね。で、ここの、これも URL 貼っとくんですけど、これで、ここの、これで Gmail とかカレンダーとか Google ドライブとか、スプレッドシートとかに全部アクセスできるようになるって感じですね。これもセキュリティ面結構危ないんですけど、これでコピーしてもらって、で、さっきのスラックに、で、このスキルについても、このメンションで呼び出して、コピーして、で、このスキルを入れて、こんな感じでもう言うだけで、オープンクロー側が勝手にスキル入れてくれるんで、結構おすすめなのかなっていうふうに思ってます。オープンクローをメンションで呼び出すだけで、だいたいやってくれるんで、結構ありがたいのかなっていうふうに思います。で、こんな感じで、Google Workspace の CLI がインストールされました、みたいな感じで、これでセットアップできたみたいな感じになってますね。スキルもこんな感じで入れれるんで、次にオープンクローを使って定期実行についてのやり方を教えていきます。オープンクローのこのダッシュボード画面に行ってもらって、で、このクローンジョブから、この新しいジョブってところで、例えば Gmail 役みたいな感じで、ここで説明文も追加できるみたいな感じになってますね。で、ここのスケジュールで何分ごととかもいけますね。例えばじゃあ1日ごとにやったり、で、このメインのタイムラインメッセージで、僕の Gmail にアクセスして、特に重要なものがあればスラックに投げかけて、こんな感じで言って、で、その後にジョブを追加押してもらうと、これで Gmail の要約のところがクローンジョブ定期実行ですね。これが反映されたみたいな感じになってますね。で、ここで押してもらったら編集とかもできるんで、これうまく使いこなしたら結構その生産性高くやれると思うんで、例えばですけど、カレンダーとか Gmail とか、予定決まった瞬間にスラック開いて、ここでもう全部入れていって、で、それで、Gmail の要約とかじゃなくて、カレンダーの要約みたいなのを毎日セットしておいて、そこから毎朝、Gmail とカレンダー、特に重要なものだけを閲覧して、それで、このスラック上で確認できるみたいなこともできるんで、結構おすすめなのかなっていうふうに思ってます。で、最後ら辺になってくるんですけど、このホスティンガーの、ダッシュボードを軽く説明しておくと、ここでターミナル開けて、ここからいろいろ、開発者の人はエラーが起きたりしたら、ここから解決できるみたいになってて、さっきも言ったんですけど、マネージで環境変数とかも一応触れるんで、ここで環境変数いじったり、で、ここのバックアップ行ってもらったら、
ここで僕はウィークリーなんですけど、まあデイリーでも全然いいのかなっていうふうに思ってます。1週間でも全然大丈夫だと思うんですけど、もし何かあった時のためにこのデイリーでもいいのかなっていうふうに思ってますね。で、まあ最後になるんですけど、まあオープンクローってまだ実験段階的なツールみたいな感じで、まあ、結構その何でもできて強力っちゃ強力なんですけど、まあ、副作用みたいな感じでセキュリティが危ないみたいなところが本当にあるんで、まあ、メールとかカレンダーとか、その個人のファイルとかも勝手にアクセスして何されるかわかんないんで、まあこれは結構言われてることなんですけど、まあそのファイルになんかその人間の目ではわからないようなテキストみたいなのが打ち込まれてて、そこでもうその漏洩しまくるみたいなのも全然多分やってくるんで、そこら辺は多分もう自己責任でお願いしますみたいなところですね。まああとそうですね、まあこのもし使うんであれば、まあバックアップを必ず有効にしておくことと、まあダッシュボードへのアクセスを制限することを結構お勧めするって感じですね。オープンクローのダッシュボードを誰でもアクセスできる公開リンクのままとかじゃなくて、まあ最低限、まあ強力なパスワードとか設定して、まあできれば自分の IP アドレスだけに限定したり、まあプライベートトンネルとかを配置することで、まあ結構制限はできるのかなっていうふうに思ってます。まあとはいえ、まあ結構セキュリティ危ないって言われてるんで、まあ慎重に使っていく方がいいのかなっていうふうに思ってますね。オープンクロー出てきたことで、まあこれからこれも多分セキュリティとかだんだん強化されていって、まあ一般化されていくと思うんで、まあ一応そのなんか、まあセキュリティ危ないから触らないみたいなことも全然ありだと思うんですけど、軽く触ってみて、まあそれでもほとんど完全に使わないみたいなのも全然ありなのかなっていうふうに思ってるんで、まあ一旦使ってみて、それで自分で考えてみるっていうのがやっぱりいいのかなっていうふうに思ってます。まあこんな感じでオープンクローの簡易的なセットアップ方法でした。まあ皆さん、まあその自己責任にはなると思うんですけど、まあ使ってみるのがいいのかなっていうふうに思ってます。はい。ではこんな感じの AI コーディングツールの最新情報を逃したくない方はぜひチャンネル登録といいねお願いいたします。このチャンネルではクロードコードや AI ツールの使い方を表面的なハウツーだけじゃなくて、なぜそうなるのかまで本質的に解説していきたいと思います。AI 使った開発とか導入についての相談したいという方は概要欄のリンクに貼っておきますので、必要な方だけよろしくお願いいたします。まず軽く話を聞いてみたいだけでも全然大丈夫なんでよろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。どうも、かわりゅうでした。